はストーカー被害についてです。これまで表に出てないところでも何回もありました。そして何回も引っ越しています。カメラに向かって神妙な面持ちで語るのはタレントの中川翔子さん35歳。彼女が明らかにしたのはなんかね、もう本当に一人とかじゃなくて何人もなんですよ。今までなんと盗聴盗撮をされていて、その時中川翔子と結婚してるとか騒いで迷惑をかける。長年自身が苦しめられてきた悪質なストーカー被害の実態だった。ここからの放送は自然と調和する心豊かな毎日を目指して会おうとご覧のスポンサーの提供でお送りします。今朝は実験クイズです。トイレの水際と水底の汚れってブラシでゴシゴシ大変ですよね。そこで問題、この両方をこすらず落とせる洗剤の形はどうなっていますか？